のまチューブ。はい、どうも。さあ、今回のラストダンジョンは、ラストダンジョンだって、神のダンジョンは、ちょこちょこ、プレイして、装備とかね、武器とかね、少しずつ強くなってる。テンポはいいね。強くなるテンポは非常にいいゲームでございます。そう、こんな見た目になりました。ほんで、金のね、武器が入ったのと、金よりも上のオレンジの防具が手に入ったのと、って言ってね、こうやって、ここら辺までは来ましたということでございますね。それで、まだ完全には理解してないんだけど、理解しないでさ、感覚でもうできるゲームだからね、それでやっちゃってるんだけど、びっくり、基本びっくりマークついたところを押すと。ほんで、ガチャね。ダイヤが溜まってるから、ちょっと一回やってみますね。ここで、黄色出たね。そんな、色は出なかったということですね。ほんで、重複する武器とかがあるんだけど、防具とかね、装飾品とかね。だから3枚ぐらいね、重なったらね、なんかパワーアップできる。例えばこういう武器とかもね、3枚ぐらいあったら、この鍛冶屋っていうところを押したら、超越っていうボタンが光るのよ。超越素材。あと同じ材料が5つ出ればこれがパワーアップできるっていう感じですね。重複させて合体させれば強くなっていくっていうゲームでございます。そう。ほんで、今出た何が出たのっていう感じなんだけど、これなんか矢印上出てるでしょ。そういうのを見つけたらもう超越ってやっちゃえば、使わないけどね、矢印がちょっと気になってるから消してるだけなんだけど。で、そうやっていくと、超越ってやっていくと、こういうね、報酬がもらえるのよ。これガチャのチケットですね。そういうのを貯めていって、ガチャを回して、さらに強い武器が出るまでやるっていう感じですね。装備関係は。で、一番この下のね、右の靴を押すと、こういうね、ジェムがもらえるイベントとか。これも解放された、全部。全部できるようになった。すげえ難しいけどね。やったけど。ということでございますね。一回ガチャやってみよう。いいや。そういう感じでございます。ほんで、ほんでね、この、キャラクター変更っていうボタンがあって、左上。押すと、見た目が変わるんだけど、これ見た目だけじゃなくてさ、突撃攻撃力とかも今 4.5% でしょ。これ 5.6% でしょ。違うのよね、この防具によって見た目の。だこれもね、結構ね、これも重複したら強くなるっていう感じだから、見た目装備も攻撃力とか防御力に関係あるゲームっていうことでございますね。見た目も関係あるっていうね。見た目だけのあれかと思って適当にいいの選んでたんだけど、これも強さと関係あるじゃんと思ってね。そんな感じでございますよ。じゃあちょっと1ステージ行ってみますか。テンポよく進めてはおりますよ。ほんで、今敵のレベル73でしょ。ほんで、チャプター6なんだけど、ポッてやると、これももうクリア済みのね、ここまではクリアした。ほんで次、この、レベルに挑みましょうっていうね。73。チャプター8は98。これも一回、クリアしてないんだ。ここはまだやってない。難しいって言って98。143。まだここはね、鍵かかってるからね。ここをクリアすればいいってことだけど。98でしょ。難しいでしょ。これ多分頑張ればいけるんだけど、やり方としてはこうやって70、敵のレベルを見て73。73、80で、こっちの方が簡単だから、これをクリアするっていう感じね。ほんで、上がっていくから、さらに低いところを76っていうところをやったりとか、これも101になっちゃった。これ77、98。これをね、順繰りやっていけば、クリアしたステージの敵のレベルを上げていってね、低いところからどんどん、クリアしていって、上げていってっていう感じのゲームだね。ほんで、今度ね、
あのストーリーが進む98っていうところまでを他のステージで、ね、引っ張っていってあげれば、その時までにはもう相当自分も強くなってるっていうことでございますね。どうしようか、98難しい、やってみる。いや、やめとこう、一番低いところ選ぼう。多分そういうね感じで進んでいくゲームだと思う、うん、違うかもしんないけどね、ま、感覚でやっちゃってるが、73、76、101、77、73が今低いね、一番ね。73いってみましょう、これいってみましょう、はい、よし、だいぶ強くなってはいるからね、物語、まあ、まだストーリー的には序盤なんだけどね。倒された、あ、まあ、そう、ほんでこの出口が2つある時あるんじゃない、それなんだろうと思ってたのよ。そしたらね、このデイリーミッションなの、デイリーミッションに関係してて、スキル属性獲得を3箇所取れっていうとことかね、敵を倒すとかボス、これをやれば報酬がもらえるっていうことだから、まあこれは1箇所しかないから、こっち、そういうことなんでね、デイリーミッションと関係あるんだね、出口のマークは。うん、うん、これはもうお好みでいきましょう。ほんで、あ、こっちはどっちでもいいってことか。これ防御関係、これ葉っぱは何だっけ、そこら辺がまだよく分かってないんだけどね。いいね、いいね、いいね。あ、これ命のかけら、これで、ね、一番好きなスキルでございます。あ、まだ炎のあれが出ないな。敵を一体倒すごとにちょっと回復するっていう、ありがたいスキルでございますね、うん、やっぱここら辺までくるとサクッとはクリアできなくなって、倒せなくなって、キャラによってはこう、うん、はい、あ、炎と水出ないね、ステージ5、一撃で倒せなかった、よし、また、うん、あ、これ命のかけら、これも重複させていけばね、あの回復力上がっていくから、あ、水出た、これでクリアじゃない、一番上はスキル、ここのステージを突破すれば、スキル属性獲得っていうのが、うん、うん、赤くなるんだ、あ、3になったぞ、よいしょ、あ、危ない危ない、硬い、お、硬い、やりごたえが出てくるの、また、いいね、いいね、うん、敵がやっぱこのレベルに来ると強くなってくるね、ダブル攻撃、うん、どこっち行こうかな、おい、敵が多い、あった、こんだけ手こずってるけど、まあね、あのスタミナっていうかヒットポイントはまだ結構残ってるからクリアできるんだろうけど、ここのねステージをね、あの防具とかね繰り返し、あのレベルの低いところから順に回ってって、ガチャをやったりとかねしてね、強化していけば、このちょっと苦戦してたステージがね、もう余裕でサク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 ってクリアできるようになるっていうね、そういう爽快感を楽しむゲームでもありますね、うん、そこまで強くしたいっていう風にはなるよね、まあ、周回
基本周回が基本のゲームだから、周回すればサクサクサクって強くなっていくのがどんどん実感できるっていう、そういうゲームとなっています。 OKOKOK。うん、でボス、敵を倒すがちょっと120-87か。なるほど、1回じゃクリアできないかな。デイリーはあと30体。うわー、見てて、30体倒す前にボスクリアしちゃいそう。強いっていうゲームだね。あ、オッケーオッケー、クリアした。よし、ほんで、はい、チャプター6-6、ステージ10クリアしました。これは出よう。はい。ほんで、まあちょこちょこね、こうやって報酬をもらって、はい、ガチャチケットもらったりとかして、こういうね、クリアした。デイリーのね、クリアしたところはこうやって報酬をまたもらえるっていうことでございますね。で、デイリークリアし損なってたら、もう一度繰り返し入ればいいっていうことでございます。そうやって重複して、どんどん強くしていきましょうっていうことですね。なんか、武器上げられる？レベルアップできる？できるね。85。これどこら辺までレベル上げればいいのかな？こうやって一生懸命上げててもさ、さらにいい武器出ちゃえばこれ使わなくなっちゃうからね、そういうのをちょっと考えながらやるっていう感じでもあるよね。100までしようか。これ相当強くなったんじゃない。100、防御力も上げよう。なんかできる？覚醒はできない。72、75までやっとこう。まあ、ここら辺も感覚でやっております。よし。で、上げれば、こうやってね、武器と防具を上げていけば、こういうのも、報酬で受け取れると。はい。はい。250。はい。はい。うん。で、そうすれば、こういうね、ガチャをまた回せるっていうことでございますね。うん、溜まっていけば。そうやって、進んでいくゲームでございます。黄色以上が出てほしいんだよな。もう一回やってみる。防具の黄色出た。けどこれ使ってる防具じゃないんだよね。あ、使ってる防具がオレンジ色だ。あ、そっか。オレンジ色。ピンク、赤を目指すって感じかな。今は。まあ、そんな感じの楽しいゲームとなっておりますよ。なんかね、やっぱついついやってしまうこのゲーム、やめときを失ってます。はい、という感じですね。それでは今回の神の誕生は以上になります。ご視聴ありがとうね。ノマチューブ。